おー、いいじゃん。よし、でかい。鶴見川らしいサイズ。マックス探すか。おい、延べ竿でハゼ釣りやっていこうかなと思います。で、仕掛けはいわゆる花輪式と呼ばれている脈釣り仕掛け。針は赤袖4号。餌は青磯使ったり、オキアミ使ったり、ホタテ使ったりします。ちょっと青磯の量が少ないんで、青磯節約しつつっていう感じでいきましょう。最初は青磯でちょっと探っていこうかなと思います。さて、当たってるね。よし、マハゼじゃない、ウロハゼだ。よし、はあ、今度はマハゼですな。おい、マハゼ。いいね。あ、カウンター持ってきたっけ？あら、食ってこねえな。食ってきた。よし。サイズちっちゃいな。この間より、梅雨に自分で釣った手長エビ。これもね、ハゼの得餌だって聞いて、取っておいたんだけど、果たして、よし。今のはマハゼだったね、完全に。サイズが、ちょっとこの間と比べるといまいちだけど、まあそれでも悪くないサイズ。よし。おー、おー、まあまあいいサイズ。よっしゃー。いいね。ちょっと飲まれてなかったわ。活性上がってきたかな。いいじゃん。いいね。でけえ。でっかいぞ、これは。
おお、いいサイズ。おお、いいじゃん。うん、ずーっと当たってきてた。おお、でかい。よし。でけえ。仕掛けた。いやー、苦労した。ほい。よし。と思った矢先に連発。連発外れ。よし。あぶわ、危ねえ、取れた。うい、あ、違う、取れたんじゃない、吐き出したんだ。どこだったかな。よし、加えてた。よし。ほい。よっしゃー。うん。手こずらせやがって。ほい。連発。サイズもちっちゃいな。まあまあなのが、まあまあなのが上がってきたね。よし。そこまで大きくないか。よし、でかい。よし。オッケー。おお、つるみがわらしいサイズ。
きょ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 。よし、乗った。ちょっとサイズ下がったけど、それでもいいサイズ。やっぱちっちゃいな。2号の方がいいのかな。手前に上がってきてるね。うげーへへ。ふふ。おお。いいのかね。手長釣れるね。オッケー。釣ったったわ。いいじゃん。うわ、でけえぞこいつ。このサイズでっかいね。おお、いいサイズが。いいサイズで。オッケー。釣れる釣れる。ふふ。オッケーオッケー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 。だいぶ飲まれてる。そんなこともなかった。いいじゃん。やっぱ餌付け替えると釣れるね。餌の重要性よ。拾ってゆく。オッケー、入れ食いになった。オッケー、いいサイズ。取れてなかった。よかった。
なんだでけえ。うわ、なんだこのサイズ。なんだ、ウロハゼか。なんだこのサイズ。バカでけえ。多分50いってないんだよな。数えるか。1、2、3、4。おいー、75匹いました。まあ、ぼちぼちですかね。前回86匹ぐらい釣ったんで、ちょっと前回より下がっちゃったかな。まあ、いいかなと、個人的には、まあ、満足してる。マックス探すか。マックスはこの辺。15、17、16.5 はあるか。この真ん中の方が一番大きいかな。一番大きい、一番長さがあるかな。でも16は超えたね。前回マックスが16ないかあるかぐらいだったから、でもマックスは出たね。で、今回は何よりこいつよ。こいつ、ウロハゼだからマハゼとね、ちょっとサイズの規格違うんだけど、これでかかったね。かけたとき、ハゼじゃない、キビレかなんかかと思ったぐらいにはでかかった。ちっちゃい。で、こいつがね、18とかぐらいじゃないね、18センチ。ね、本当はここね、ここ超えてほしかったね。まあでも、嬉しい時でした。ということで、今回はここまで。また次回。